しもその民有地の中は600じゃなくていいというふうになりました。300ぐらいでもまあ済む場合があるんですけど、ただあまり浅いとですね、これは駐車場だとかそういった舗装の下を通せばいいんですけども、その造園のしてある下を通しますと、なんか植木だとか花を植えるときにその電線をですね30センチぐらいで一緒に掘ってしまうんですね。そういう危険性があるので、電線の配置にはですね、当初の計画がいるのかそれからこれはちょっと正式にはこういう名前ないと思うんですけど、ソフト電線地中化で、これも一つの無電柱化のですね、先ほどの背割り検知にちょっと近いんですけど、こういう事例も最近つい最近今年発表しました。これエディーズっていうのは鈴木エドワードっていう建築家がいまして、彼と5、6年もっと前でしょうかね、からお付き合いしました。彼がいろいろこういう会社だったらやってみたいなんて話でお付き合いしました。彼の企画による住宅のモデルを今度は建て売りでやろうという比較的評判面っていうのは販売しました。で、基本的には敷地内は無電柱化にしてる。当然道路はこれ移管数が移管数なんですけど、それぞれが埋設してまして、水も電気もガスも、単独に埋設しております。で、道路内に全部これを埋設するという、そういう方法をとっています。でこのソフト地中化っていうのは実はこれに電柱が実際には立ってまして、団地の外周には電柱があるということになります。で団地の中は電線を取っ払うと、ですからその入り口に近い外周に近いところはやっぱり電柱がそばにですね、立ってしまっている点があるんですけども、街の中に入ってしまうとほとんどですね電柱を感じずに生活されるということで、もっと実際にはですね、こういった外周には歩道があって、4日街路樹があってですね、もっと電柱を見えなく実際に計画はするんですけど、この場合は結構間口の小さい分譲ですので、しかも規制の道路があってですね、歩道も取れないということですが、ちょっと電柱が目障りなんですけど、そういう方式をソフト無電柱化、ソフト電線地中化というふうに分かれています。で、中はなかなかきれいに仕上がっています。無電柱鈴木エドワードさんのモダンなんですね。好き嫌いで分かれるんです。こういった外交の相まってですね、非常にいい雰囲気で、しかも建築協定を作りまして、道路から1メーターですね、工作物を平坦ですね、門塀を作らない、オープン街道の手法、ただ共通のサインのようなポストをですね、これはそういう、それから植栽の高さもですね、制限をして、あまり高い木で家を隠すっていうことがないようにですね、これに電柱が
あったらですね、おそらく